180円95銭から99銭でした。海外の外国為替市場は現在1ドルが156円12銭から13銭、1ユーロは180円67銭から68銭となっています。株と為替でした。全国の気象情報、再び気象予報士の佐藤和地球だ。地球だ。地球か。切った？切れたの？